こんにちは、札幌のふみじライダーです。自粛規制中なんでね、どこにも行けなくて、はい、札幌市内をちょこちょこっと走るぐらいしかできないんですけど、今日はね、嫁さんがやってる畑にちょっと用事があるんで、そこ行ってラーツして帰ってこようかなって思ってます。自宅からね3、40分のところにあるんですけど、札幌の北の外れにあるんですよね。まあちょっと走る感じせっかく行くんでラーメンでも作って食って帰ってこようかなと思ってます。本当はね、今日は畑でねソロキャンプでもしてこようかなと思ったんですが、実はね昨日か一昨日かな、札幌北区でヒグマが出没しまして、住宅街にね、うちの畑のねほんの2キロぐらい、2キロも離れてないのかな、そこでねヒグマが出てきたんですよ。それでね、うちの嫁さんもね、泊まるのやめたらってでキャンプにしたらっていうもんだから、いやそれはそうかなって、徘徊してるみたいなんでね、ほんとそこからうちの畑からすぐなんですよ。まあそんなんでね、今日は、キャンプしないで帰ってくれと思ってます。まあちょっとテント張れるぐらいのね場所はあるんで、いいかなと思ってたんですけど、まあ規制中ですけどね、自分のうちの畑なんでね、自分の土地なんで誰も文句言われないかなって、思ってます。でもバイクで走ると気持ちいいですね。気持ちいいやこれ。市街地に比べたらだいぶ気温が低いんでね、涼しいです。本当に牧草地帯の中にねあるんですけど、ちょっと偏僻なところにあってね、隣はスクラップ工場みたいなのがあって、人は誰も入ってきません。当然ですけどね、私有地ですから。はい、着きました。
ティグリスのスタンス屋です。チタンの焚き火台なんだけどね、安いけどチタンだけど重いマイブームです。今気に入ってます。悪魔くんの顔ですね。悪魔バージョン。何が悪魔かわかんないけど、顔が悪魔なんだね。いや、薪が相当しくってんだこれ。まるちゃんの醤油ラーメン。きます。うまい。よ
シューガールのベーコンが切り締めこや。ノンアルコールうまいわ結構。はい、撤収完了しました。楽しかったね。はい、もうね5時過ぎてるんですけど、はい、これから自宅に向かって帰ります。ありがとうございました。すっかり夕方になっちゃって。はい、単なるね夏の焚き火動画でございましたが、はい、ご視聴いただきましてありがとうございました。はい、またちょくちょくね、行きたいと思いますんで、よかったらまた見てください。今日はどうもありがとうございました。